I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Hello, people. This is the continuation of Digimon Cyrus's Hacker's Memory. Please enjoy. それで私たちに黙って小坂を倒しに行っちゃったんだ。ふう。エリカもずっと小坂のこと調べてたんだよ。だから抜け駆けされちゃったみたいで寂しい。言わなくてもいいから。あと別に寂しくない。え、でも新宿で倒れちゃった借りは返したいって3日前に考えてたよね。4日前はメメタンで叩いたこと元気にしてたし、5日前は言わなくていいってば。あ、ごめん、ワームの代わりに。借りを作ったとか別に思ってないから。君があんまり無謀だから呆れたね、お兄ちゃん。そいつの問題だ。俺たちがとやかく言うことじゃない。アカウントはどうするつもりだ。まだ探すのか。小坂のアカウントが消えている以上追跡は難しいぞ。ダメだ。あそこにはアンダーゼロに。お兄ちゃん、アカウントは何か別の手を使って探せ。怒られちゃった。リュウジどうしたの？千歳もちょっと前から姿が見えないし。何かあった？こんにちは。突然だけれど少しいいかしら。あの子に頼んでもよかったのだけど、それだとつまらなくなりそうなのよね。なんでもないわ。私が手を借りたいと思った時、あなたの顔。これも運命の導きのはず。依頼で出しておくから時間のある時に確認してちょうだいね。いらっしゃい。そろそろ早速依頼の話に移りたいのだけれど、これを見てちょうだい。
あなたに集めてきてほしいもののリストよ。なんだか似たような依頼を以前受けたことで、それもお見通し。言うなれば、あなたはこういったこれらの食材にはちょっとこだわりがあって、一つずつ入手先が違うから。まずは比較的入手しやすい粒あんね。300グラムのパックを和菓子屋から分けてもらって。お店は新宿の繁華街に行く道の手前にあるわ。これを渡せば引き換えられるはずよ。それじゃあハッカーさん、お使いよろしく頼む。
開始だ。僕たち叶わない。開始だ。無理は禁物だ。いっけOh!
帰りなさい。上出来よ。あのお店、ご主人がハッカーだったのね。それにしても、あの明太屋のサイト、よく考えられていると思わない？サーバに自身のデジモンを置くことで、サイトのセキュリティシステムを強化するだけでなく、戦うことでデジモンを鍛えることも、ハッカーたちと触れ合わせて心を育てる、デジラボにも通じるところがあると思わない？一度ご主人に会ってみたくなったわね。それじゃあお願いしていた食材をいただけるかしら。粒あん、リンゴ酢、くびれ酢た。いい働きをしてくれたお礼に、今度報酬とは別で美味しいコーヒーをごつき、いつかの未来であなたが感動に打ち震える姿が。こんにちは。おや、珍しい客だな。その様子だと、いい食材が手に入ったのか。ご名答。さすがは探偵さん、察しがいいわね。おお、これはどれも質のいい。これでまた私の研究が進むというものだ。会心の策ができたらご馳走するとしよう。ええ、とっておきを楽しみに。ああ、帰ってきたか。少し待って。それで頼まれていた依頼は全て解決できたのかね。立派な助手のために所長自ら心づくしのもてなしをしようじゃないか。新作の極上明太マヨコーヒー、粒あんと海ぶどう添え。粒々の食感が楽しい。隠し味に使ったリンゴ酢の甘酸っぱさでとろける風味に刺激が加わり、心地よいハーモニーを奏でる。言うまでもなく渾身の策だ。さあ、いつものようにいい飲みっぷりで言ってくれ。そうか、倒れるほどに美味ということだな。さすが私。すまねえ、ハッカーに拉致られた。悪いが、お前一人で来てくれ。すまねえ、余計なことは話すなって言われてるんだ。リュウジとお嬢にも他言無用で頼む。切るぜ。
開始だ。さあ、行こう。
ダメだ、一旦引こう。呪ってあげるね。
後ろだ。あれ、のこのこと一人でやってくるとは愚か者よのう。だがその度胸と根性は褒めてやろう。なぜならば貴様の仲間を言うそのリーダーたる悪払えちゃうんじゃないっすかね。うっそ。でも5000円とかしょぼすぎっすよ。ラクス君、100ポイント限定。え、なんで。考えても5000円あれば言ったでしょ。私たちはテイマー、ハッカーとは違うって。ハッカーにはデジモンはただのデジモンの生活の質。さすがっす。それを言うなら BBQ じゃなくて QOL っすけど、クオリティオブライフっすけど。そうよ、金よ。愛を維持するのだって金が必要なの。私たちはこれから心を入れ替える。分かってくれて嬉しいよ。やったっす。え、せめて10万。私お年玉だってそんなにもらったことないもん。ロキア、10万円で。そうよ。何、10個も。さすがにそれはまずいよ。でしょでしょ。うん、よし。まっ、そうかそうか、大切な仲間を一つならば。タンク開始だ。そこだ。
持った。一気に決める。みんなのおかげだよ。この誘拐な、実は俺のいたずらなんだ。エデンでお前と別れたから店にも居づらくてさ、行くところなくてうろうろしてたんだ。そしたらこいつらと会って意気投合しちまって、お前を呼び出すのに。びっくりさせてごめんね、千歳の後輩くん。白峰ノキア、テイマーチーム、この子たちはアグモンとガブモン。私たち運命よろし。ねえ千歳、もうお芝居もしない？ああ、あんがとな、お前らのおかげで助かる。よくわかんなかったけど。名演技だったよ、アグモン、ガブモン。あれ、君どこか。あ、この人クーロンで怖い人に追いかけられたと一緒になって捕まえようとしてきた人だ。あ、本当だ。何を、君の方こそ人さらい。でも君あの時すぐに俺たちを捕まえようとはしなかったよね。まるで迷ってるみたいな。ねえ、君っていい人なの？それ。ああ、それってシガを追っていた時の話だろ。安心しな、こいつはいいやつだぜ。なんせシガを倒したのもこいつだ。こいつのことは俺が保証するから信用しろって。千歳がそこまで言うなら安心だね。ね。うん。あいつをやっつけてくれてありがとう。それにしても見事に騙されてくれた。
いや、多分。ハリウッド女優大根役者マン。な、変な奴らだろ。でも、こいつらのアホなノリのおかげでだいぶ気が楽になったんだ。迷ってたんだよ。お前にリュウジのことを。でも知りたいだろ。そうだな。あいつはな、神城と裏、この間のサーバーへの侵入、あれも神城の指示だった。ユーゴからの依頼を片付けると見せかけて、リュウジは俺たちが狙っていたデータを削除していた。もしかしたらこれまでの依頼もいくつかは神城の指示だったのかも。手を引くよう説得したけどダメだった。あいつはお嬢の治療費を肩に汚れ仕事をやらされている。お嬢の命がかかってんだ。チームを抜けるってわけじゃないんだけどさ、俺リベリオンズと一緒に行こうと思う。リュウジは岸辺からの指令でアンダーゼロを目指すつもりだ。だから俺も行く。何かあった時にあいつ、リベリオンズの奴らもアンダーゼロ攻略を目指すって言うんだ。だから便乗させてもらう。ノキエたちが巻き込まれんのもこいつらまだできた。なんかほっとけないんだ。心配しないで後輩くん、千歳と龍一くんの仲直りが成功。そりゃ千歳がチームに入ってくれたらこれ以上ない戦力だから。だから安心して。ねえねえ、千歳って元柔道のハッカー？ああ、そうだぜ。俺たち柔道の噂を聞いてリベリオンズを。そうなのか。なんか嬉しいね。今はこんな感じだけど、俺なんかでよけりゃ何でも教えてやるぜ。あんた、それじゃあね、人間の世界で一番飯の話かい。俺も知りたい。もうアグモンガブモンってば。お茶くんでもこんな機会めったにないから。龍蔵任せろよ。あと、というわけだ。お前は店に残ってお嬢のそばにいてやってくれよ。リュウジのことがまだ話せ。悪いな、そんな役回りさせちまって。うーん、な顔すん、心配すんなって。あの兄弟の面倒。そうか、千歳はそいつらと言ったのか。お前はどうするつもりだ。俺が神城と組んでいること聞いたんだろ。お前も千歳のようにチームを。何を言われても俺は神城と手を切るつもりはない。エリカの治療には神城の、岸辺のエ。エリカ、やっぱり。少し前からなんとなく気づいてた。お兄ちゃんが。もういいよお兄ちゃん。私のことはもう。言い訳あるか。誰のために今まで俺が。もういいんだよ、私なら大丈夫だと。バカを言うな。俺がどの。お兄ちゃん。あいつを頼む。少し頭を冷やす。心配するな、アンダーゼロから戻った。
お兄ちゃんは…そっか…お願い、追いかけて、お兄ちゃんと千歳を仲直りさせてあげて。アンダーゼロは、ヴァルハラスターバの最深部にあるの。行って、お兄…そんなの、どうでもいい。フーディエは、ジュードが解散した後、いろんなことが起きて、お父さんとお母さんが死んで、私が病、お兄ちゃんは、私のために働かなきゃいけなくなって、毎日自分が大事にしていたものを、全部曲げなきゃいけなくなって。だから、私が千歳にお願いしたの。チームをお兄ちゃんが、昔みたいになれる場所。誰かが残るように。だからフーディーは残ってなきゃダメ。私のために。ありがとう。